はい、こんにちは。今日は焚き火で石を焼いて、小麦粉を焼いて、ビスケットとかパンみたいなものを作っていきましょう。はい。どのぐらいの温度かな。もうかなり微生物とかは生物とかバクテリアほとんど消滅していると思いますね、表面で。あとすすとか灰が、食物に作っていただけですね。なかなかいいじゃないですか、これ。スキレット、今スキレットなんですけど、あったんですけどね、あるんですけど、今日はブッシュクラフトということでやってみましょう。小麦粉ですねを、ホットケーキミックスですけども、これを食べたい分だけ入れて適量水加えていきましょう。ちょっと固めの方がいいかな。どうかな。こういうものも暇の時に作るんでしょうけどね、ブッシュクラフトっていう。その辺はまだまだとしてね。こんなことでいい。こんなところでいいのかな。もうちょっと水でこうか。
はい、どんな具合でしょうか。先ほどからそんなに時間は経過してないんです。思ったよりも表面の温度がそんなに高くなかったってことですね。
がブッシュクラフトでしょうね。入れぐれもへったくれもないね。肉も焼けるでしょうね、でもね。表面温度がまだあれなのかな、低かったのかな、どうなんでしょう。日にち変えて暑いんで追いかけました。そうですね。飛行機が墜落でもして生存した人たちが生き残ってるような食事のような気もするし、まあ、そんなブッシュクラフトっちゃブッシュクラフトのですね。これ何回か続けるとうまくできてるんですよね。はい、今日は、石の上で小麦粉焼いてみました。ブッシュクラフトですね、これね。